はい、皆さんこんばんは。やってまいりました、ブーニーのソロ企画夏イカエギング攻略ということで、今回はですね、元デュエルサポーターが2024年今季の夏に効果的なエギをご紹介していこうじゃないかという動画となっております。詳しいエギの紹介なんかはね、後ほど、釣り場の方でしていきたいと思います。それではご視聴よろしくお願いします。行ってきます。じゃあしゃーい。ポイント到着しましたよと。今日はね、ブーニーが気になったエギ参戦ということで、夏イカ攻略には欠かせないであろうエギをチョイスしてまいりました。今回はね、山下縛りで、選んできました。左からね、エギオ系のね、プチプチコーラル3号とエギオライブオリーブマーブル、エギオサーチショコラブラウン3号ということで、全部3号ですね。こちらで今日は夏イカ攻略やっていきたいと思います。お塩がどうなのかっていう、これ取りにくいの、これこっちから取るのか、こうか、ここから取るの、あ、すごい、あ、お菓子みたいになってるんだね。さあ、6年ぶりぐらいですね、山下のエギ購入して使用するのは。はい、楽しみではあります。これね、赤下地、はい、にラトルが入ってるタイプですね、3号。まずはちょっとワンドから、ワンドの位置きをちょっと探っていきます。上がってるよ、ほら、もうこうね、墨跡が。一旦、潮の具合とかね、エギの潮の噛み方なんかをね、チェックしていきます。今日はね、深夜12時半ぐらいが満潮ですね。はい、下げ始めを狙ってきております。塩はいいね、悪くないね。一旦ノーマルで攻めてみて、渋そうだったらちょっとスローなんかも使いながらやっていけたらなと思います。風はね、若干こう左からこう来てる横風ですね。こっちキャストはね、あ、いましたね。量でしたね、量でした。はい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 、ちっちゃいけどね、いいのよ。一等目が楽しいじゃない。ありがとう、ありがとう、ありがとうね。はい、しんこちゃん来ましたよ。あら、もも引っかかってる。これ切れもか。ちょっとすぐリリースしてやりましょうね。ありがとう。続きましてのエギ、エギオライブですね。オリーブ、昔ね、これラトルとかもあったんよね、これ確か。エギオ9かな、これね。ちょっと次やっていきたいと思います。塩を切っていくタイプのエギでしょ。ダートするエギですよね。なのでダートでスイッチを入れて高せると、そこをちょっと意識しながらやっていきます。しゃくったもん勝ちってことやろ。しゃくっておりますよ、めちゃめちゃ。うわ、新鮮やわ、楽しい。皆さん楽しい。表層だけ流れる塩とかあるじゃない、二枚塩とか。こう無駄にさ、塩がみしないからスーッと落ちてくれるんじゃないの、これ。投げて着水、なるはやで落ちるみたいなね。あ、うん、しっかり落ちすぎて。はい、ポイント移動してきました。漁港の外海側ですね。十夜島があってベイトが溜まってればと思ってきたんだけども、ベイトが今見えない。エギオ K を3号ですね、投げていきます。ベイトがいないってなるとちょっとまずいよね。入ったろ今。あ、切れた。やばい、エギがない。
皆さん秘宝切れた。なんかな。また後日来ましょう。ちょっと駅を調達しません、しないと。山下縛りだからね。とりあえず必要な駅は分かったんで購入してきます。はい。はい、皆さんこんばんは。気を取り直してね、引き続きエギングやっていきたいと思います。まあ、今回のエギングはね、山下のエギを使ったエギング調光ということで、もうエギがね2本ロストしちゃって、買ってきましたから、前回釣れた1頭目で釣れたエギ、ショコラブラウンですね、エギをサーチ3号でこちらからやっていきたいと思います。ちょっと水深の変化があるところ、一旦ボトムまで落として、はい、潮が効いてるレンジを探りながら引いてこようと思います。今日はね満潮が1時、はい、で今満潮前のタイミングですね。夜中なのよ、やっちゃうんだから。もう夜中でもいっぱい買ってきたんだから、エギ後で見せるわ。はい、皆さん買ってきましたから、購入してきたエギでございます。どうよこのラインナップ。歌舞伎パンジーかぶってない。あ、かぶってる。ほら、あたー、しもたー。皆さんこれ僕が気に入ってるスケスケキャンディーシャロー 3.5号。今日はねシャローエギもちょっと使いながら、はい、やっていきたいと思います。こちらですね、やっていきます。潮止まりのね時間帯ですけど、黙って待っとくのもね暇なんで、投げていきたいと思います。シャローエギなんでね、じっくりじっくりじわわわわわーと攻めていきましょう。抱いた。おったね。おったよ。もう結構いいよ、サイズ結構いい。これはちょっとタモじゃねえよ、逆案件ですよ。よいしょ、ドラゴンね、緩めてるんで。格闘しておりますブーニー選手、食いたいよ。記念すべきヤマスターでの両型は取りたくはある。ちょっと待って、一旦巻くか。よし、一旦こうやってからの、こう、そんがん行く？塩で、よいしょ、来た。来ました。はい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 。来ましたよ、皆さん。よいしょ。ごめんね、ありがとう。来ました、皆さん。塩聞いてなかったんだけどね。シャローエギが良かったんだろうね。滝なのよ、滝。たきたき、ありがたき。下がってみましょう。暑いね、見てるジェロ。シャッと、どうなのよ、どうなの、見る。よいしょ、お690。やりましたね、ありがたき。エギ変えよ、歌舞伎パンジー。ネーミングセンスがいいよね、この山下のエギ。
誰考えとんやろ。川上さん考えとったら笑うけどな。さすがにないか。こちら歌舞伎パンチやっていきます。3号ね。はい、490グローの発光ボディにボディカラーが赤、夜はいいんじゃないね。やっていきます。歌舞伎パンジー、省いていこうじゃないの、省かせていただこうじゃないの。フリーでストンって落とした方が良さげよね。とりあえずば、あ、切れたよ。ちょっと待って、なんかおるて、昨日からて。タチウオやろ絶対。歌舞伎パンジー、スパっていってるもん。ポイントとしております。人気ポイントだからね、覚えてなかったらいいけど。さあポイント到着です。これラストポイントですね。アジおるな。うん、アジっぽいのおるわ。メルメルブラウンで行こうか。ラトルはなんかちょっと違う感じがするんで、メルメルブラウン3号。よし、もう水道ポイントですね。キレモがねすごいね、流れてるわ。ベイトはおる。お、当たったな。当たりましたね。めっちゃ流れてるやん。潮抱きそうではある。かなりシャローで流すのはありよね。ちょっとシャローで流してみましょうか。ちょっとじゃあ流してみましょう。はい、ムラチェのね、3.55 シャロータイプで、潮がめちゃめちゃ流れてるんで流していきたいと思います。どこまで行くかな、どう行くかっていうね。左の方にこう入っていってんのかなっていうイメージではあるんだけど、魚っ気がすごい。これイカもおるやろ。うん、なんか全体は別に流れてないのか。いましたね。もみか、イカやったの。魚、魚。魚やね、これ。魚。まあ、梅雨魚やね。イカかな。魚やったけど、めっちゃ引きよ。イカやね。おったね、このやっぱ塩の中に。おった、おった。だね、いけるやろ。よいしょー、センキュー。来ましたね、滝なのよ。綺麗なおスイカちゃん、ありがたき。使ってみましょうね。ジェロ、どう？お、450、いいじゃない、ありがたきですよ皆さん。いや、まださ釣れそうだからやりたかったんだけどさ、イカ袋忘れちゃってさ、納棺します。はい、お疲れ様でした。帰ってきましたよ。今回はですね、山下のエギ縛りということで、山下のエギを使ったエギング調校をやってまいりました。で、中でもね、エギ OK のシャロータイプ、スケスケキャンディーとムラムラチェリー。まあ、ムラムラチェリーはね、皆さんご存知だと思いますけど、このスケスケキャンディー、これが僕気に入っちゃって。というのもね、今年の春、フミオとね、フミオが持ってる、山下のエギと、僕が持ってるデュエル用水のエギを、こうトレードして、春イカバトルみたいなのをやったんですよ、企画で。まだ見てない人ね、ちょっと見てください。こちらです、どうも。
はい、この動画になるんですけど、この時もね、スケスケキャンディだったのよ。やっぱ相性がいいんでしょうね。いや、いいわスケスケキャンディ。今後もね、他メーカーの襟、縛りでいろいろ企画やっていきたいと思いますんで、まだね、チャンネル登録されてない方、ぜひチャンネル登録お願いします。高評価もね、ポチッとよろしくお願いします。夏ね、まだまだ暑い日続くんで、皆さん熱中症気をつけてエギング楽しんでいきましょう。それではおやすみ、バイバイ。